ば今の時期だったらトウモロコシも茹でるのではなくてやっぱり蒸した方が甘みが増したり、その蒸すお水を浄水のお水で蒸すとか、お野菜洗う時も浄水のお水で私は洗ってるんです。水って結構やっぱりポイントなので、水が料理を生かしてくれる時もあるし、うまくしないとただの水っぽい野菜料理になってしまったりするので、その水を味方につけて料理すると本当にシンプルなものも美味しく仕上がっていくかなというふうに思います。